こんにちは。今回はこちらダイソーで購入しているメランジテイストとネップラメ、こちらを引き揃えてバッグ編んでいこうと思います。こちらがメランジテイストのペールグレー、アクリル 100% 50g 90m 入っています。かぎ針が7号から8号ですね。で、こういうのと、こちらがネップラメ、こちらグレーですね。で、アクリル 80%、ポリエステル 14%、ナイロン 8%、30g 70m 入っています。で、かぎ針が10号になっています。それぞれ中心部分から1本ずつ取り出していきます。はい、こんな感じで中心部分から1本ずつ取り出してきて、こちらネップラメはちょっと使いかけがあったので、こちらから使っていこうと思います。で、2本を1本のようにして編んでいきます。で、今回は8号で進めていきます。今回は円底で進めていきたいなと思うので、こういう風に持って輪をかけて、で、輪の中に針を入れて糸を引き出してきて、立ち上がりを1つで、輪の中に細編みを6個して進めていきます。1、2、3、4、5、6で、6個したらこの中心部分を引き締めます。グッと締めて、締めたら最初の細編みの頭、ここを全部拾っていって、細編みでもいいと思うんですけど、まあそうしようかな。表を見て輪を大きく出して、で、最初の細編みの頭、ベラから針を刺して、で、往復編みで編んでいこうと思います。輪をかけて、で、引き抜き。で、立ち上がり1つのところで、ここをこう巻き込んで編んでいってもいいですね。立ち上がり1つ。これで巻き込めました。で、この一番最後の細編みの頭、ベラから針を刺して、糸はこう巻き込んで編んでいこうと思います。ベラに糸を当てて、同じところに細編みを2つ。1、2。で、1つ目のところにマーカーをつけていってもいいですね。1つ目のところにマーカーをつけて、で、2段目なので同じところに細編みを2つ編んでいきます。同じところに細編みを2つ。で、またこう糸もある限り巻き込んで編んでいきます。同じところに細編みを2つ。こんな感じで同じように2つずつ編んできて、一番最後のところ、ここも同じところに細編みを2つ編み入れます。で、こちら側を裏にしているので、裏に糸がある方、こちらを見て引き抜く場合は、最初の細編みの頭、手前から向こうに針を入れて引き抜いて、で、これで2段目完成にします。で、立ち上がりを1つして、引き抜きではない一番最後の細編みの頭、裏から針を刺して、で、同じところに細編みを2つで始めていきます。3段目の増やし方。それで増やしていきますね。で、1つ目のところにマーカーをつけていって、ここは一番最後ということで残していってもいいですね。これでいつもと同じように円の編み方で編んでいきます。で、円の編み方は別で動画を撮っているので、そちらよかったら見てみてください。で、それで何段編みましたっていう感じをお伝えして進めていきます。はい、こんな感じで底を広げてきました。で、今回はここマーカーついているのが10段目で、11、12段まで編んできてます。で、一番最後はちなみに1、2、3、4、5、1つずつ細編み入れて増し目で、10を1つずつ細編み入れて増し目、10を1つずつ細編み入れて増し目の段で終わってます。で、これでちょっとサイズを測って進めていきます。だいたいね、20センチぐらいになってます。何か参考にしてみてください。で、ここまでで往復編みで編んできたので、ここからも往復編みで編んでいきます。立ち上がりを1つして、引き抜きではない一番最後の細編みの頭、また裏から刺して、ここからは増し目なし、1つに対して1つずつ細編み編んでいきます。で、これが1つ目ということで、またマーカーをつけて、1つに対して1つずつ、ここから側面1段目ということで、編んでいきます。で、ここにマーカーつけていってもいいですね。ここから1段目ということで、で、何段かこの深みで細編み編んでいきます。はい。こんな感じで今回は側面1段目編んでるところで止まっていて、で、ここからネップラメを外して、メランジだけ
まあ、ここの、ね、一番最後のところでこの一本にしようと思って柄を編んでいこうと思っています。こうね、ペラ目を外してここでペラン地だけで引き抜きます。まあ、色を変える時みたいな感じですね。でここで輪を大きく出して、で最初のこの細編みの頭を裏から刺して、でこのねペラ目も後で使っていくので巻き込んで編んでいきますね。輪をかけて、で引き抜きをして、で立ち上がりを1つで2つしていきますね。立ち上がり2つして3個目を鎖編みしないんですけど、ここで巻き込んで糸をかけて、いつもの花柄を編んでいこうと思います。根元のところに針を入れて長編みで始めていきます。でここで鎖編みをまた2つして、で1つ目のところにマーカーつけて進めていきます。まあ、今回もここをこの一番最後つなげるところっていうのでマーカーをつけていきますね。で2つ鎖編みしたら糸をかけて、このマーカーのところ、鎖編み1つ目のところ、ここに針を入れて未完成の長編み1つで、糸をかけてこの長編みしたところ根元タコを取って、未完成の長編みを1、2、2つして、でこの状態でまた糸をかけて、入ってないところから1、2、3個目細編みの頭を拾って、未完成の長編みを同じところに2つで、2つしたら1、2、3、4、5、6個糸がかかっている状態で新たに糸をかけて引き抜き、で進めていきます。でまた鎖編みを2つ糸をかけて、この穴のところに針を入れて未完成長編み1つ糸をかけて、この根元のところに未完成長編みを同じところに2つ、2つしたら糸をかけて、入ってないところが1、2、3個目ここに未完成長編みを同じところに2つ編み入れます。で6本かかっている状態で新たに糸をかけて引き抜き、でまた鎖編み2つっていう感じで、同じ繰り返しをぐるっと1周最後まで同じように編んでいきます。はい、こんな感じに1周同じように編んできました。そしたらまた一番最後鎖編みを2つして糸をかけて同じように編んでいきます。未完成の長編み1つで、糸をかけて、この入っているところに未完成の長編みを同じところに2つ、2つしたら一番最後この4本かかっている状態でつなげます。で最後こう2つ空いてるのやってるなっていう感じで、でこの状態で一番最初のこのマーカーが入っているところ、ここに針を入れて、でこの糸もこの上でずっと使っていきたいので巻き込んで言葉は出てこない、巻き込んで、ここで糸をかけてきて、このかけてきた糸はこの中に引き抜きます。これでこういう風に4本全部引き抜いて、これで1段目完成です。柄編み1段目で、また立ち上がりを1で、ここの2個目の時に、まあ、この巻き込んで、巻き込んでが出てこないですね。鎖編み2つで、次3個目しないんですけど、巻き込んで糸をかけて、ここで根元のところ長編みをして始めていきます。これでこういう風に立ち上がっていくので、巻き込んでいくので、で次の段はこのネップラ目を使いたいのでさっと使えるなっていう感じで、ここで巻き込んでいきますね。で次は今度鎖編み2つで、2つしたら前段と同じように1つ目のところにマーカーをつけて、ここのマーカーのところがぐるっと回ってきたつなげるところっていうことで、まあ印をつけていきますね。で鎖編み2つしたら糸をかけて、ここの1つ目のところを取って、未完成の長編み1つ糸をかけて、この根元のところに未完成の長編みを同じところに2つで、この状態で糸をかけて、次は前段のこの穴が開いているところ、ここに針を入れて未完成の長編みを同じところに2つで、全部でまた6個かかっている状態で新たに糸をかけて引き抜き、で鎖編みはまた2つっていう感じで繰り返し同じように編んでいきます。未完成長編み1つ糸をかけて、この根元のところに未完成長編みを2つで、2つしたら糸をかけて、次の穴のところ、ここにまた同じところに未完成長編みを2つ
で6本かかってる状態で新たに糸をかけて引き抜き、この繰り返しをぐるっと1周マーカーの手前まで同じように編んでいきます。はい、こんな感じで柄編み2段目も同じように最後まで編んできたら、ここでまた最後も鎖編み2つして糸をかけて、根元のところに未完成長編み1つ糸をかけて、この入っているところに未完成長編みを同じところに2つ、でこれで一番最後のここでつなげる時の引き抜きで、このネップラーメンも一緒に引き抜きたいんですよ。なんでここに針を入れて、でここでこの糸を2本かけて引き抜き、でこの引き抜いた糸でちょっとここはね緩んでる場合があるので、ちょっと緩みを取って、でこの引き抜いた糸でこの4本を引き抜きます。これで柄編み2段目完成です。で次は言ってた通り、ここで細編みをまた往復編み編んでいきます。ボーダーでこの花柄で細編み、花柄細編みっていう感じでしていきます。立ち上がりを一つして、この根元の穴のところ、ここに細編み一つで始めていきます。でこれが一つ目っていうことでマーカーをつけて、で次はこの穴のところまで、この間に今穴のところ細編み一つしたので細編み一つ入れるんですけど、この間で二つ細編みを入れていこうと思います。ここにこの穴が二つ開いてると思うんですよ、この線を境に。ここに一つずつ細編みを入れていきます。こういうふうに細編み細編みで、穴のところも細編みで、また次のこの穴のところまでで2つ細編みを入れていきます。細編み細編みこんな感じでぐるっと一周同じように細編みを入れていきます。はい、こんな感じで細編みを同じように編んできました。一番最後ここまで細編みを入れて、で輪を大きく出して、最初の細編みの頭裏から針を刺して、ここもすっきり見せていこうと思います。裏から針を刺して輪をかけて引き抜き、で立ち上がりを一つして、一番最後の細編みの頭裏から針を刺して、細編みをまた何段か往復編みで増し目なしで編んでいこうと思っています。で何段か編ん でまたこのセット編んで、で細編み編んでっていう感じで繰り返し好みの深さまで編んでいこうと思います。で何セットどういう風に入れたかっていうのをお伝えして進めていきます。はい、こんな感じで側面編んできていました。で何段だかというと、このマーカーの上細編み1段編んでると思うんですけど、その上このセット編んで、でこの往復編みで細編みを3段編んで、このセット花のセット編んで、で細編みの往復編みを3段で、こういう風に編んできて、一番最後は1段編んできています。なので、まあ、どういう風に読むかな、これが1段2段3段っていう感じで、4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14 段編んできてますね。でここで持ち手を編んでいこうと思っていて、でいつもと同じ付け方をしていきます。で1周が72目あったんですね。それを2分割にしたら36目、36目をまたさらに3分割したら12,12,12で割り切れるんですけど、ちょっと間を今回広めにしたいなと思うので、2つずつ中に持っていって10,16,10で決めていこうと思います。でここも往復編みで編んでくるので、でねこういう風に進んできて、今引き抜けしたところなので、立ち上がりを一つで、一番最後の細編みの頭裏から針を刺して、ここから細編み1っていう感じで、で今回10あの細編みなので、1,2,3っていう感じで10細編みを同じように編んでいきます。はい、10細編みを編んできたら、いつもと同じように鎖編みを1,2,3っていう感じで好みの長さ、鎖編みで持ち手の長さを決めていきます。はい、今回は鎖編みを45で決めていこうと思います。で間を今回16開けるので、入ってないところから1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,16 開けるので17個目、ここに針を入れて、ここからまた細編み1つっていう感じで10細編みを同じように編んでいきます。はい、
こんな感じでもう片方も16マミを同じように編んできたら、いつもと同じように半分で折ってみて、で半分の中でこのセットが入っているか確認して、入っているのでもう片方も同じように15マ編みで、16開けて今回45鎖編みで10、最後まで同じように編んでいきます。はい、こんな感じで反対側も同じようにして持ち手がつけてこれました。ここでちょっとつなぎましたね、糸がなくなったので。で一番最後細編みしたので、最初の細編みの頭手前から向こうに針を入れて引き抜き、立ち上がりを一つして、引き抜きではない一番最後の細編みの頭、ここからまた往復編みで編んでいきます。全然下が回らないですけどでここで細編み一つで、また同じようにこの持ち手のケアまで同じように細編みを編んでいきます。はい、持ち手のケアまで同じように細編みを編んできたら、いつもと同じようにしていきます。一番最後の目の一つ手前、ここをこういう風に細編みを途中で取って、この状態で一番最後飛ばして、鎖編みの一つ目、ここの鎖編みの裏山を手前にこう避けた状態で、向こう下に2本かかっているところ、ここで引き抜いてきて3本一度に引き抜いて、これでまたここの持ち手のケアは引き締めたんでいきます。あと3点も同じところが来るので同じようにして、で鎖編みのところは裏山をこう手前に置けて、向こう下に2本かかっているところで細編みを1つに対して1つ編んでいきます。それで同じようにぐるっと1周マーカーの手前まで編んでいきます。はい、こんな感じで1周細編みを編んできました。で一番最後はここのマーカーのところまで、ここまで細編みをして、一番最後引き抜きを1周していこうと思うんですよ。ここ一番最後細編みをしたら、最初の細編みの頭表出来上がりを見て、手前から向こうに針を入れて引き抜き、これが1目目っていうことでマーカーをつけていこうと思います。で一つに対して一つずつ引き抜きをいつもと同じように編んでいって、ここも一つずつ入れていきますね。ぐるっと一周マーカーの手前まで同じように編んでいきます。はい、こんな感じで一周引き抜き編みをしてきて、一番最後はせずにここで糸をカットして、いつもと同じように目を作るようにして糸始末していきます。でここで普通は出来上がりなんですけど、私の場合はこの中も引き抜き編みをしていくので、また2本取りで編んでいくので、ここで束ねて置いておきます。こういう風に束ねていきます。で最初のこの引き抜きの目を下から上に取って、でここで針に糸を通して、いつものように糸始末をしていきます。通したらこの出てきたところに戻ります。戻って、でまた針と同じぐらいの目を残して、この裏に返し返して糸始末をしていきます。こんな感じ、内側に糸端を持っていって返し返して糸始末したので、糸をギリギリでカットします。そしたらでこの表出来上がりを見て、昔はこの中心からちょっと外れたところからぐるっと一周引き抜きしてたんですけど、ちょっと上がったところから進めていきます。まあ、どの辺からでもいいんですけど、針を入れて、で置いてた糸を裏に当てて、まあ、いつもと同じですね。ここで引き抜いてきて一周引き抜き編みをしていきます。次の目に針を入れて一回だけ糸を巻き込んで引き抜き、これで引き抜きで、次の目に針を入れて、次の目はこう巻き込まずに置いて、ここで糸をかけて引き抜き、これで一つ目のところにまたマーカーをつけて進めていきます。マーカーをつけて、で一つずつ引き抜き編みをしていきます。針を入れて引き抜き、そしたら次はここはもう目が入ってるんですけど、ここにもいつも引き抜き編みをしていくんですね。ここに針を入れて引き抜き、あとはずっと細編みの頭を拾って引き抜き編みをしていきます。でこちら側も今と同じところを取って、ぐるっと一周マーカーの手前まで同じように引き抜き編みをしていきます。はい、こんな感じで内側も引き抜き編みを一周してきて、一番最後の目も針を入れて引き抜き、でここで糸をカットして、でセット抜いて、もう反対側も全く同じようにしていきたいので、2本を1本にしていきます。1本にしていきますというかまとめておきます。でこれでまた針に糸を通して糸始末をしていきます。通したら最初の目を下から上に取って、でここで引き抜いたら出てきたところに戻ります。
戻ってこちらが裏になるので裏にまた返し返して糸始末をしていきます。でこちら側ができてない方でこれで出来上がりでもいいんですけど、まあここもねこう一周引き抜き編みをするとすっきり見えるのでおすすめです。これで引き抜き編みをもう一つしてで糸始末するところは全部して仕上げていきます。はい、こんな感じでもう片方も同じようにして仕上げてきました。でこちら裏なんですけど、裏もいつもと同じようにこの編み地を崩さないようにして糸始末してきてました。で表に返してサイズを測っていきます。こんな感じで表に返してきて、今回はねその表も裏もそんなに編み地変わらないと思うんですけど、まあ、ちょっと変わるかな。裏がちょっとプクプクした感じで表すっきりって感じですね。それでこの深さから測っていきます。ここからなので大体にはなるんですけど、この中心部分深さから大体21.5cm ぐらいになってます。で横幅がペタンとした状態で下と上の方2箇所測ってきます。 29cm で上が 29cm ですね。でこの持ち手の内側を測っていきます。まあ、今回もね薄手の服だと肩からかけれるぐらいの長さになってます。 35cm ぐらいになってます。で持ち手の幅を測ると2cm ぐらいです。でネップラメが、で糸はネップラメが1玉と半分ぐらいで、メランジは2玉と半分ぐらい使いました。そういうところも何か参考にしてみてください。まあ、今回はあの1本でこういうところを編んだんですけど、この花柄、まあ、結構ねこの細編み編んでるところは2本取りでして、ここは1本なんですけど、まあ、分厚さもいい感じになって良かったかなと思います。こんな感じでいろいろ組み合わせも楽しめると思うので、いろんな組み合わせでいろんな大きさで編んでみてください。今回も最後まで見てくださりありがとうございます。